語は都市から放たれる。テクノロジーと情報が集積し発行し続ける場所。芸術が作り出す状況はしばし伝説となり、芸術家は王として都市文明に君臨する。都市の視覚、聴覚、うつろなコンクリートの中、エレクトロニクス配線の隙間に彼らは動き出す。すべての快楽、過剰、ありとあらゆる善悪のカオス。都市とはそんな空間だ。平原を経て海を渡り、限りなく空に近づいても、やはり俺は懐かしい都に帰るだろう。また一人男が帰ってきた。物語を終わらせるためか、違いあるまい。都市の喧騒で生まれた男はいかなる旅を経てもここに帰ってくる。縛るのは簡単だ。だがな、エンドマークを出せる場所で死ななければ意味のない人生もあるんだぜ。グラビア写真のようだ。ボディに映る光線を星の瞬きに変えながらアイドリングを上がっていく。湿ったゴロワーズが細かいトゲとなって乾いた喉を刺し、萌えの形をした支援はフロントグラスを撫でながら月光に霞む。指先で弾き飛ばした最後の一本は蛍に化けて下水溝に消えた。都市の表層から暗黒街へ、勝って走り抜いたライン上を進めば、過去にそっくりな未来が口を開けているはずだ。
やっと私のことを思い出してくれたようだね。そう、今夜もこの店は最高だよ。砂の渦に弾丸がいっぱいあるんだ。待ってるよ。 待ってるよ、待ってるよ、待ってるよ。